あれうるさいぞこれ。あちょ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 、危ぅ危ぅ、よいしょ。おお、なるほどね、なるほど、そういうことね。頑張ってくれ、なら止めないよ。よっこらせっと。これはあれ見えてますか、聞こえてますかね、聞こえてますか、聞こえてますか。お、聞こえてますね。この感じではおそらく聞こえてると見た。なんでなんでなんでやねんねんねん、なんでなんでなんでやねんねんねん。歌枠画面が見えてます。めちゃめちゃ聞こえてます。あ、そうですか、よかったな、よかったなとか、よくわからん。昨日より鼻声マシですね。いやー、もうね、でもね、鼻水出てますよ。もう今鼻ほじってますけどね、今日もね、鼻水は出てますので、若干の聞き苦しい配信になるかとは思いますが、まあいいかなと思って、しゃあないよなって。今日鼻詰まりはね、大丈夫ですかというコメントたくさんいただいておりますが、ええ、大丈夫じゃないです、残念。でもね、まあ張り切ってね、やっていこう思ってますんでね、まあちょっとお付き合いいただければいいんじゃないでしょうか。はい、歌枠が久しぶりすぎてさ、もう若干設定とかすらも若干忘れてるぐらいの感じでございますが、ええ、大丈夫でしょうかね。どれぐらいぶりでしょう。1ヶ月ぶりとか言ってるけど、1ヶ月ぶりは言い過ぎやとしても、3週間ぶりぐらいじゃないですかね、多分ね。こわ、久しぶりとか、こわ、うん、鼻声気にしてたらこの時期歌枠一切できませんの。そうなのよ、無理なのよ、もうやるしかない。鼻声と付き合っていかなければならないということでございます。1ヶ月以上経ってますよ。え、マジっすか、ヤバワンチやないっすか。2月7日ぶり、1ヶ月経ってへんやんけ、20日しか経ってへんやんけ。2月2日ぶり。あ、そうなのだ。え、でも7日ぐらいやってなかったかな。ね。まあ言うてますけど、何でもいいんですよ、そんなことは。じゃあ、いつも通りやっていこうかな。何歌おうかな。ふう、いや眠たいいや眠たい、いやもう眠たいよこれ、すごく眠たい。ハリシノハラしよう。古い。もう自由。もう自由よ。もうおじいさんは自由だよ。もう新しい曲も増えてないからね。乙女解剖、後でやろうかね。ちょっと音のね、設定がね、わからへんからな。合ってんのかな、これ。これぐらいでよかったかな。最近
ね。もうね、春ツアーも近づいてるわけですから、エクサイチ始まってるし、頑張らんといけまへんな、言うてますよ。音がわからん、これぐらいかな。ちっちゃい、大きい、この前やろ。大抵のことじゃくじけない、僕は君と共にある。週末改札の向こう、銀河一等星の輝き。ざれ言なんて無視しなよ、人は日和見なんだしょうがない。60兆の細胞をかける君の快感を見せてくれ。新しい扉の前で一人で寂しくないかな。いっそ死にたいなんて思ってるのかな。それでも君が好きだよ、どんなに汚れた未来でも隠したい過去があっても。大抵のことじゃ砕けない、僕は君と共にある。小さい前列で手を振るよ、都内一等星の笑顔に。ないものだってねだりなよ、君は貪欲なんだしょうがない。60兆の細胞をかける君の危うさを生かしてくれ。猫耳つけてた君のフリルのエプロンドレスは、恋のため息は季節を超えて、それだけ君を脱がせて画面にキスしてみても、ただ交わらない目と目。思った以上に君の目は獲物狩るような鋭い目つきだ。思った以上にその方は裏も表も症状を極めてた。やっと君に会えたのに、剥がされるまで時が100倍速だ。触りたい触りたいよ、もう一度君のやばい手のひらに。新しい扉の前で一人で寂しくないから、いっそ死にたいなんて思ってるのかな。それでも君が好きだよ、どんなに汚れた未来でも構わないからね。僕はここだよ、どんなに小さな存在でも君が犯した過ちに刺し殺されてしまっても、ここにいるからね。最近ね、歌枠をねちょっと聞き直した時にね、オケ小さいなって思うことがよくあるので、ちょっとオケ小さかった人は教えてください。いい塩梅にしたい。塩梅。お茶。お茶欲しい。よいしょ。
よっこらせ。少し余計小さかった。やろう？せやろう？せやろな、思ってましたで。直さなあかんな、思てな。思ってますわ。直しますわ。乙女解剖しようぜ。乙女解剖で遊ぼうよ。センナさんが最近覚えた曲やからな。うん、頑張って覚えたよ。あ、終わってた。これか。聞いてみよう。うるせえな。うるせえな、これ。乙女解剖で遊ぼうよかな。かな。うん。頑張ろう。乙女解剖で遊ぼうよ。ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。だくらいがいいんだって知った、あの夜から。こんばんは、今平気かな。特に言いたいこともないんだけど、もうあれやこれや浮かぶいいな。君がいなくちゃどれでもないや。仮面同士でイチャついてら、存続恋と表記せず、気持ち大体靴は PK 戦。そんなにもかもに迷子がおり、涙流して SOS を雨開きでニャンニャンスロー。病事も全部君の元へ添付。辛いことほど分け合いたいじゃない。この好きから逃げたいな。やっぱパパ乙女解剖で遊ぼうよ。本当の名前でほら呼び合って。行きたくない、そう言えばいいんだって。楽になれるかな。乙女解剖で遊ぼうよ。ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。だくらいがいいんだって知った、あの夜から。こんな早くにごめんね。起こしちゃったよね。今大丈夫？ああ、君が別の人のことを好きになるって夢を見たんだ。否定してほしいね、愛して。朝と夜に解剖、君に巻くスパイス。思い込みの狂気効果はない。ね、最近冷たいね。やば、乙女解剖で遊ぼうよ。身を焦がす感情を抜き合って、もうバカみたい。ガヤがたまんないな。誤解は解けるかな。乙女解剖で遊ぼうよ。よだれお化けとの上に乗って、確かめよう。期待外れ最高潮だった、あの夜から。乙女解剖で遊ぼうよ。本当の名前でほら呼び合って。行きたくない、そう言えばいいんだって。楽になれるかな。乙女解剖で遊ぼうよ。ドキドキしたいじゃんか。誰だって恥をしたい。だくらいがいいんだって知った、あの夜みたいに。
うむ、大変だね。ありがとうございました。花粉症はね、歌ったりしたらね、でもね、鼻は通りますからね。ね。なんか最近覚えたやつありましたっけ？ もう自分が覚えてないわ。ってことは覚えてないのかな。そうなんだろうね。あ、少女レイ覚えさせてもらったな。高いんだよな、あれ。少女レイはできるかな。これどういうやつやったっけな。キーが分からへんな。どれぐらいやったっけな。検索しよう。少女レイ。マイナス4か。なお。聞いてみよう。マイナス4だけれども、ちょっとね、劣化が激しいからね。メロじゃなくて、なんだ、オケの。まあやるだけやってみましょう。少女レイ。パンパンパパパパパンパカパン。パンパンパカパカパンパカパン。パンパンパカパカパンパカパン。全然覚えてへんな。どこのタイミングで入るとかが。やるだけやろう。わかんない。もう一回ちょっと、すいません、すいません、すいません。どこやったっけ、どこら辺のかな。合ってんのかい。合ってんのかい。
怒が狂い始める。追い詰められた疲れずに、今絶望の淵に立って踏切へと飛び出した。そう君は友達、僕の手を掴めよ。そう君は一人さ、居場所なんてないだろう。二人きりこのまま愛し合えるさ。繰り返すフラッシュバック、蝉の声、二度とは帰らぬ君、永遠にちぎれてく。お揃いのキーホルダー、夏が消し去った。白い肌の少女に、悲しいほど取り憑かれてしまいたい。本性が暴れ始める。9月のスタート告げるチャイム。次の標的に置かれた花瓶、仕掛けたのは僕だった。そう君が悪いんだよ、僕だけを見ててよ。そう君の苦しみ、助けが欲しいだろう。溺れてくその手に、そっとキスをした。薄笑いの獣たち、その心晴れるまで爪を突き立てる。不揃いのスカート、夏の静寂を切り裂くような悲鳴が、こだまする教室の窓には、青空。僕はひろみちお兄さん。そう君は友達、僕の手を掴めよ。そう君がいなくちゃ居場所なんてないんだよ。透き通った世界で愛し合えたら、ああ繰り返すフラッシュバック、蝉の声、二度とは帰らぬ君、永遠にちぎれてく。お揃いのキーホルダー、夏が消し去った。白い肌の少女に、悲しいほど取り憑かれてしまいたい。透明な君は僕を指さしてた。ありがとうございました。アコホマは僕は友達っていうセリフが入るんですよ。君は友達やった。
すいませんでした。すいませんでした。20世紀少年みたいになっちゃいましたね。すまねー。もしもけ。ドラマ剣ってどんな感じやったっけ、覚えてないぞ。ドラマ剣、よよよよよいしょ、ちょっとオフボーカルを聞いてみました。僕ら今さーさーってやつか。あー難しいなこれ、これ難しいねーな。うねー、でもやってみようかな。よっ、あー待って、かくなっちゃった。おお、こういうやつか。まだ分かっては嘆いた、転がってく様子も笑った。寂しいとか愛とか分かんない、人間の形は投げ出したんだ。抱えきれない言葉だらけの存在証明を、この小さな箱から出らんない。気づいたら最後逃げ出したい。僕ら全員演じていたんだ。エンドロールに向かって行くんださ。みんな必死に役を演じて、傍観者なんてないのさ。私なんてないの、どこにだってないよ。ずっと僕は何者にもなれないで。僕ら今さっさくらいやって、延長戦サレンダーして目で淡い愛想、誰流し事の愛憎を、ドラマチックな展開をどうか期待してんだろう。君も Yes Yes 気を飲んで、采配はそこにあんだ。決勝その後もいも、その心打ち抜いてさ、まだ見ぬ糸を引いて、黒幕の出ましさ。その目に映るのは、触れたら壊れてしまった。間違ってく様子を黙った。僕ら全員無垢でありました。いつの間にやら怪物になったんだ。その全てを肯定したいと前に進めない。まあ君にはきっと無理なんだ。だから君にはきっと無理なんだ。いつの間にやら外野にいたんだ。その外野ばっかり飛ばしてきたんだ。みんな必死に自分を守って、救いの手を待ってるのさ。考えたくはないよ、バカになってたいもん。ずっと僕は何者にもなれないで。だから今一戦場に立って、その旗は高く待って、冷静頼る愛を、言葉すら必要ないよ。ドラマチックな展開はどっとヒットしてきたろう。君も Yes Yes 気を飲んで、再会を誓い合って、ワンチャンしかない僕の一瞬かけるのさ。暗いマックスみたいな手に汗を握るのさ。ぽつりと泣いた、隠してきた本当は特にもない。笑ってきた奴らに場所はない。思い出してボイてして感情はない。流した涙理由なんてない。優しさに温度も感じられない。差し伸べた手に疑いしかない。穴が開いて愛を垂れてしまいになったんだ。倒れそうな僕を覗き込んだんだ。諦めかけた人の前にあった。いつもあざ笑うようにおでました。君にはどんな風に見えてるんだい。呼吸を整えてさ、さあずっと僕は何者にもなれないで。僕ら今さっさくらいやって、延長戦サレンダーして、目で淡い愛想、垂れ流し事の愛憎を、ドラマチックな展開をどうか期待してんだろう。君も Yes Yes 気を飲んで、
采配はそこにあんだ。決勝騒ぐ思いもその心打ち抜いてさ、まだ見ぬ糸を引いて黒幕のお出ましさ。その目に映るのは高い低い。ちょっどうしましょうね。あ、間違えた。よし、さあ何歌いましょうかね。すいません。じゃあこいつに決めた。アザリアのぼり。いやいや、これはちょっと適当にこうスクロールしてクリックをするっていうやつをやってたんですけど、ちょっとそれはね癖がすごいから。じゃあこれ。あ、これはちょっとやれやみたいなはい、すいません、やりまっし、押したやつやりまっし。すいません、襟好みバンバンしてました。やめます、そういうことは。ガラス玉一つ落とされた、追いかけても一つ落っこちた。そんな落とすんやったらもう拾うのやめなさい。一つ分の日だまりに一つだけ残ってる。失踪が始まった時、さあドレスコードも恥じらうくせんべい。ジフロアで絡み合う行くぼく自然セブンスター。指先で束ねてレッドに染め上げたらバッチの今夜ビカンボ。この続きは二人お願い。あの子よりもその子よりも夢見る乙女じゃないけど、桃色に乱らなジェラシー、今夜抱き見せてあげるわ。この恋がもっと過激で無邪気な快楽に溺れて落ちるならそれもありでしょ。泣かないよ、長い子じゃないのよ。お預けチェリーは最後にいただきましょう。あ、
愛してほしいなんて言葉の罠を仕掛けて求めた異常がため息に混ざって抜けてゆくは無念の奥が裂け焼けたみたいにあっちの心へスルビンでもろく儚く崩れたアリバイあの言葉もその言葉も微笑みで返されるけど色濃い営業じゃないの本当の心見てほしいこの夜をもっと浮気で弱気なカクテルに溶かして飲み干すならここでさえなら Like a buzz in my どうぞお好みの殻で最後に私が一人で泣くだけよは確かれないそうな口づけで中途半端に酔わされた私のチェリーシートラスの甘い香りに魅せられてまた一人夢で咲く I don't stop to love me この愛をもっと本気で素敵な永遠のものにできるなら見せてほしいの You are cherry hunter It will keep safe thinking my mind お預けチェリーは今夜もお預けねありがとうございました。あとストップトゥラミヨネズケンシさんのパプリカってわかる？あ、あれやろ？ NHK のやつやろ？なんか民族衣装みたいなの着てやるやつ。パプリカの匂いみたいなやつね。いい曲だよね、あれね。パプリカ花が咲いたらみたいなやつです。あ、パプリカの花が咲くよな。レモンの匂い。ダメだ。わかんねえや。あ、ジャガーノートします？私もね、不登校してるやつより今の方がいいんじゃないかって思ってるんですよ。
Trust me, I'll be back in the days. Trust me, I'll be back in the days. Trust me, I'll be back in the days. アダムとイブはどんな気持ちで手に取ったんだ。青くて苦くて僕は勝ちて残りは全部捨てたんだ。だって理解できないから、苦手許されないから、全部燃やし尽くしていつか笑える日まで Back in the days。Someday 生まれ落ちた生命、惑星呪い尽くしたせいで焼け野原に見えてんだ。たける言葉も見つかりやしないや。星が砂に変わってしまったんじゃない、僕の心が砂でできていたんだ。誰もが置き去りにした世界で始まりの歌を歌い続ける。もう分かってたんだ、ひどくしゃがれた声を上げればまた君に会える気がした。ねえ聞こえてるんでしょう。 Trust me, I'll be back in the days。僕ら魔法に期待しながら魔法使いを嫌っていた。都合のいい世界だけを望んで生きている。矛盾まみれの人生論と歩いてきた四半世紀、かけ違ったボタンを笑える日が来るなら。誰もが置き去りにした世界で始まりの歌を歌い続ける。もう分かってたんだ、ひどくしゃがれた声を上げればまた君に会える気がした。ねえ聞こえてるんでしょう。足元に転がった赤い果実、誰かを恨んだりしたいわけじゃないってさ分かってたんだ。誰もが置き去りにした世界で始まりの歌を歌い続ける。もう気づいてたんだ、ひどくしゃがれた声はきっと知らない君に届いてる。ねえ聞こえてるんでしょう。鏡の中の自分に巡り巡る今日を溶かしてゆく温度、初めて出会ったんだ。鏡の中の自分に巡り巡る今日を溶かしてゆく温度。ありがとうございました。天候前夜か。結構歌ってたけど、最近の歌曲で逆にせえへんやなったな。一時めっちゃ歌ってたから。いい曲ですよね。そんなにこうバーンとこう有名とかじゃないですけど、隠れた名曲というかね。私ら嫌いなあなたの悪口を言いまくって、でも最後まで残ってたのはやっぱり惨めな自分で、置いてかないで目いかないで、今まで一度も君の方からいなくなるなんて思いもしなかったんだ。ああ
それは7月の少し暑い日で、まぶたは汗か涙でぐしゃぐしゃに濡れて、ああいつもの得意な嘘だと思ってた。あなたは顔も上げずに謝ってたのにね。私大嫌いなあなたの悪口を言いまくって、でも最後まで残ってたのはやっぱり惨めな自分で。置いてかないでね、行かないで、今まで一度も君の方からいなくなるなんて思いもしなかったんだ。得意げに笑ってごまかしてるのね、本当のことを隠しているくせに、そしらぬ顔をして自分勝手にまた追いつけないほど遠くを歩くくせに。私大嫌いなあなたと毎日口喧嘩して、でも最後には笑えるなんて勝手に思っていたんだよ。置いてかないでね、謝るよ。私は一度も君の方からいなくなるなんて思いもしなかったんだ。私大嫌いなあなたの悪口を言いまくって、でも最後まで残ってたのはやっぱり惨めな自分で。置いてかないでね、言わなくちゃ。今まで一度も君の方からいなくなるなんて思いもしなかったんだ。いつも大嫌いなあなたと、君を思い続ける私は、ありがとうございました。パラパラパンパパ。うわ、純情スカートやって懐かしい、やりたい、わしやりたい。わし純情スカートしたい。このクソ名曲。僕だけの純情スカート。街行く人の視線をその体に集めては、いたずらに微笑む純情、紫色の影。
不器用な指先が描く終わりのない物語、怪しげなその温度に溶かされてゆく体、決して叶わぬ恋ならばせめて忘れてしまう前に、そっと君のその心を僕に見せて欲しくて、君のスカートの中に隠れた甘くほろ苦い誘惑の純情を誰も触れることは許されない、僕だけの純情スカート、今年の流行色に染められたこの世界で、君が身にまとったモノクロ、それだけが真実、散らばった言葉を集めて感情を探し求めた、やっと見つけたその瞬間、君はもういなくて、いつか生まれ変わるとして、そこで二人巡り合えば、きっと僕のこの心君に捧げてしまう、君のスカートの中に隠れたもろく儚げで不確かな純情を誰も触れることは許されない、僕だけの純情スカート、いつか二人消えてしまわないように、君の手の中で握られた心臓を誰も触れることは許されない、君だけの純情スカート、僕も触れることは許されない、君だけの純情スカート、 いい曲。まあね、言うてますけれども、もう1時間近くやっておりますので、次あたりでラストにしようかななんて思っておりますが、ふう、月うさぎ人気ですね、なぜか。からくりピエロ。
あれにしようかな。さよならメモリーズしようかな。卒業シーズンやん。もう言うてる前やん。やば。もうあと1、2週間で卒業やん、みんな。いやーん、カナンはほんまにもう。まあ、えらこっちゃな、ほんまな。なんかつい最近自分が卒業した思ってましたけど、もう何年も経ってる残念ながら何年も経ってるわ。切な。4億ぐらいやったかな。ちょっと音質悪いですが、ご了承くださいませ。スーパーセルね、最近の子はさよならメモリーズも知らんかな。まあ自分が高校卒業ぐらいの時になってたからな。まあそらもう10年近く前になってくるわな。一番私に、うん、はあ、高いなこれなんやかんやで高いな。さあ、というわけで、ここまで聞いてくださってありがとうございました。またよかったら聞いてね。ありがとうございました。Have a nice day. Bye bye. 終わります。